虫の体を比べてみたらたくさん不思議が見つかった。注目したのは羽の数や形、足のトゲトゲ、触覚のつき方。注目するところが決まるとたくさん不思議が見つかるね。他の虫はどうかな。カブトムシはモンシロチョウと比べるとどこが違ってどこが似ている？ Sarap ng tubig na pagla sa kandungan.